まあ、あとはね、まあ、ストラクルといえば、まあ、パンちゃんがね今あのガンガンイケイケ押せ押せで ね活躍しちゃってるんで、まあ、お猪くんとしてはね、まあ、対抗するわけじゃないけど、うん、俺もやってるぞと、ストラクルには俺もいるぞと、そういう試合が見れたらと思います。子供もね生まれたばっかり、そうですよね、確か、はい、なんで22歳の時にこの間生まれたばっかなんだよね。レベルスレートスーパーフライ級チャンピオン、そうなんです、116番と4番さんストラクル所属おいまーゆーとー、さあおいのま選手当日計量のその辺がどこまでねあるのか。海老原選手必須の喧嘩屋らしいですよ。いいですね。そうなの？喧嘩ファイターなのか。いやでも想像してる喧嘩ファイターじゃないです。あ、違う、うん、頭突きとかそういうやつじゃない、退場かな。所属団体なのに NKB は頭突きなしですよね。 NKB おそらく頭突きなしですね。2位じゃないですか、ね、2位です。さあすごい入れ墨入ってますね。さあこれはまあ老沼くんにね、まあ僕らチームレベルスノックアウト側としてなぜか NKB の解説陣をこれ支配しちゃってるんですけども、一人全く関係ないですね。どうなんすかね。さあ1ラウンドからね目が離せないと思います。体のサイズ的にはお井沼くんの方がちょっと大きいのかな。まだ生粋の喧嘩やってるぐらいだから多分強いと思うんで、いや、あの本当に技術が非常にあります。思ってるブンブン系ではないです。なるほどなるほど。ボクシングテクニックが非常に多彩な冷静な感じ。そうですね、ファイターなんで。さあどうなっていくのか、お互いに何を狙うのか、まあ、探りの展開です ね、今は。マイルマ選手はこう遠い距離でしっかり蹴りがかなり遠いところからの伸びるんで、蹴りのリズムに乗らしちゃったら老沼選手になっちゃいますね。海老原選手は本当に気が強いなら腹くくて前に行っちゃった方が絶対やりやすいと思うんですけど、もうね本当ねテクニックすごいっすよね軽い階級は。俺なんかテクニック無視してやってるんで大丈夫です。僕もですよ、はい、メンタルだけで やらせてもらってるんでね。ちょっと僕テクニックある選手はすごいっすよね。いやお互いに蹴りが鋭いから、まあ、老沼選手はいつも通りサウスポーには右ミドル右ミドル下がったらはいでバックスピン、まあ、これは狙ってますよね。すごいねハイキック走ってます。蹴りの距離は非常に海老原選手やりづらいと思うのでもう少しパンチの距離に行った方がいいですね。さあお互いのセコンドの様子としては老沼くんのセコンドはね、まあ、ストラクルなんでムエタイ式というか蹴りに合わせて声を出していく。対する NKB の海老原選手の方は割とこうじっとね、見る昔のキックボクシング、昭和のキックボクシングですね。プレッシャーをかける。上山君はあの首も非常に強いんで正直海老原選手が今のこのラウンドを見てるとパンチの距離で勝負をしないと厳しいかなって感じですよね。そうですね、お井上君の蹴りが走ってるな。ゼロ距離だと捕まれちゃうんでパンチの距離でどうにか捕まれたいでしょうね。あのサイドキックさっきから対応してます ね。ラスト30秒、おっと回転蹴り、すごいね、あれできますあれ。できるわけないじゃないああいうのやってみたいな、それ練習しよう。いや、多分首から落ちたら終わりだからダメです。さあ、ラスト10秒、おい、左フック、おい、のまくん、あの左の引っ掛けるフックが得意ですからね。ちょっとかなりリズム取られちゃいましたね、海老原選手は。そうですね、1ラウンドは。さあ、老沼君とストラック優勝の
あ、ハチマキ69から。また来ましたか。ヘロー、フロムカナダっていう。どういうこと。カナダの人みたいですね。マジっすか。はい。ハチマキが勝つよ。ここで見てる。いやカナダのハチマキファンみたいです。なるほど、はい、つまりは亮太郎くんのこと嫌いです。敵は敵です、ね、嫌いです。亮太郎中指マークとか来ないですかね。1ラウンド目はもう完全にやってる本人が一番分かってると思うんで、2ラウンド目にどれぐらいリズムを変えられるか。追い沼龍斗なんというか本調子ですね。まあ、僕が知ってる追沼くんのいい調子の試合に見えますけどね。ここから生っ粋の喧嘩屋が何を見せるのか。ホームリング NKB ですからね。まあ、あとは追沼くんは最近サウスポーの相手とずっとやってたんで、その流れもあってやりやすいんでしょうね。あ、そっかそっか。白田くんもそっか。2連続のはずだからすごいやりやすいんだと思います。なるほどなるほど。あとね、ジムにも松崎さんもいるし。そうですね、はい。さあどうする。冷静にハイキック避けてますね。もう蹴り合いはちょっと厳しいですね。パンチの距離で行くしかないかな。さあこの試合も3ラウンドしかありません。さあどうする海老原。おっと、うん、こんぐらいラフに行った方がいいと思いますね。いいですね、うん、ただ組み合いになっちゃったら結構どうしようもないと思うんで。生っ粋の喧嘩や。中村にちゃんはこの後踏みました。あれちっちゃい踏みつけをしました。これ全部の試合肘ありですか。全部の試合肘あり。あーどうなるか。少し足が嫌がってきましたね。そうですね。さっきは鈴木会長の指示が下からなんで、うん、下を聞かせるのはまあもちろん最初から作戦にあったんでしょうね。さあ奥足、奥足が効いちゃったぞ。さあどうする。まあねでも効いたからといって焦ってくるとパンチの距離になっちゃうので。さあ、追い沼龍斗ノックアウト、レベルスを背負って NKB に乗り込んできましたから。あーっと、おかしい。このラウンドだけでも6発、7発目しっかり散らす。なんとレベルの高い。少し足がもう効かなくなってきたかな。追い沼くんのペース。さあ、海老原、海老原どうする。踏ん張りが効かなくなってきた。さあどうする。すごいテクニックがやっぱりありますね。ダウンは取らない。さあ2ラウンド終了。残すはファイナルラウンド、3ラウンド目になります。これはまあ正直もう追沼君は倒しに行っちゃった方がいいですよね。やっぱ、まあ海老原選手も来るでしょうけどかなりもう消耗してるんで。いや追沼君の多彩な蹴り技が炸裂してますね。奥足はね今のラウンド7発8発蹴られてたんで回復はしないですね。海老原選手はさあどうする。さあ応援団からの観客の声に軽くうなずきました。生っ粋の喧嘩屋なら。どうするんだ。行くしかねえぞ。
なし注意なし、これが NKB だ、ね、あーと井上くんの攻撃、さあさあどうする、おっと海老原表情がちょっと明るくなったぞ、活路を見出すのがパンチで、ラスト2分さあしかし時間がない、残り2分、さあどうなるんだ、少しリズム取れてきましたね、お井沼くんがねちょっと力んじゃってるんで、ね、選手これ最初からやってほしかったですね、あーいいタイミング、これはちょっとスイングする可能性が出てきたぞ、海老原 NKB を背負って、さあどうする、落ち着かせない方がいいんじゃないかな、ガチャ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 で、そうですね、江原選手はもうこれガチャガチャいくしかないですね、小沼君の距離で戦ってももうどうしようもないんで、小沼選手のバックハンドブローがテンプルを捉えましたが、海老原まだ行く、もう残り1分切ってしまいましたね、さあラスト50秒、そうなんです、肘は肘の指示ですね、そうですね、さっき再三言ってますけど切ってしまえば終わりですからね、さあ40飛び膝、そして海老原の目尻がちょっと切れたか、ラスト30秒、少し小犬くんが疲れましたね、さすがに、そうですね、この辺がだから当日計量なのかな、上手ですね、これを最初のラウンドからやってほしかったですね、おおおお、まあいい試合でしたよ、いい試合ですね、うん、判定を聞いてみましょう、どうですかね、まあ妥当に言ったら小沼選手ですか ね、 そうですね、3ラウンド以外は確実に取ってると思う、判定の結果をお知らせいたします、ジャッジ川上30対29、赤コーナー小沼30対29で小沼、ジャッジ鈴木30対28かな、29対29、ドローがつきました、延長なしですか、ね、延長ないのよ、30対28、はい、赤コーナー終わります、以上2対0を通して赤コーナー終わります、龍斗選手ただ2対0で終わります、龍斗が、そうですね、まあ、3ラウンド目海老原選手のラッシュすごく良かったので